はい、皆さんこんにちは、ちでございます。88の武家の心臓3やっていきたいと思います。ゆうきんさんに話しかけましたら、こんなこと言ってきましたね。よ、あんたの次元界のこったことは解決したのかいと。そうか、そいつは困ったな。実は今魔法使いの頼みで炎の水晶って石ころを探しているんだ。ところがこいつがどこにもありゃし、あ、持ってますね、炎の水晶。もしあんたが見つけたら必ず俺に譲ってくれよな。そしたら今すぐでもあんたについていくぜって。仲間に加えますか。あ、もう炎の水晶持ってるから仲間にできんだね。あー、ユーギンさんね、今ちょっとダメだね。今あのドラゴン倒すのが酸欠だからもうね、レベルが上がりそうな気がしてね、13のね。あとたらふく薬を買ってみましょう。はい、薬入れきましたね。とりあえずね、この1個、おお、3、4、5、6、7、お、いや、すごく、おお、何個持てんの。おお、いっぱい、こう99個だ。あ、嬉しい、ファイナルファンタジーみたいになってきた。もうね、ファイナルファンタジーこれができたからね。あ、これめちゃくちゃ処理早いからいいわ。これじゃ待てませんと。いや、いいよ、もう解毒薬よりも。はい、もうメルローズさんの生薬ね。あ、生薬、これ生薬って言うんだらダメなんだね。傷薬だね。私はあの、対抗リチネでね、生薬って言ってましたけど。450ゴールド。ほぼ500ゴールドか。500ゴールドが4つ分だから、4人分だから2000ゴールドかな。2000ゴールド。いいでしょ。もう6000ゴールド持ってますし。これで少しでも変わるんだったら。これ他人に使えたらいいんだけどね。でも他人に使うとおかしいもんね。近くにいたらいいですけど、やっぱメルローさん突っ込んでいくんでね。そんな場合どうなんだろう。あと回復する量だね。多分ね、消防医療は50ぐらいしか回復しなかったような気がするんで、果たしてこれで役に立つのかどうか。だから一気にみんなが2000ゴールドも使う必要ないんじゃないっていう気もするんですけど、私もね、これ他の人がねやってて、私が横から助言するんだったら、あ、そんなに一気に勝っちゃダメだよって言ってますけどね。当の私は非常にめんどくさい。もしこれが成功した時にまた買いに来るのがめんどくさい。っていう。これね、ちょっと今私思ってるんですけど、薬の、解毒、お、解毒薬全部、99個買おうと思ったら買えるんだ。ほう、ほう、よくできてる。よくできてる。まあ、そこまではしなくていいとして、あとそうなるとね、一応ね、生き返る薬、買ってっとこうかと思っちゃうんですよね。あ、まあ、ここじゃなくてもいいか。次のあそこに向かえるんでね。ドワーフの村か。うん、そこでも十分買えますので。あ、また私やっちゃってんね。私がまずやってしまってるのは、ここだね。作戦で使用制限。で、これ私に、解毒魔法。おー、解毒魔法ね。治療魔法まだあれだから、蘇生魔法。おー、あ、これね、あ、オンなってるわ。あ、じゃあこれ気にしなくていいのかな。てっきり、皆さんオンになってる？おー、いや、いいんじゃない？もう。あ、持ってないからか。持ってないから。お、これようできてるな、本当に。持ってないとリセットになるんだ。お、ようできてるわ、これ。うん。じゃあもうこれでいきましょう。あ、そうか、これシルビアさん首にしたらみんななくなるのか。ちゃんと避けとかないといけないんだね。道具移動するのに99個ある傷薬なんかは楽に生きるのかな。ちょっと傷薬99個なくなるのは痛いね。もう一度同じことするのに大変だから。さあ、ドラゴンのね、山はね、神聖山思ったよりもね、全然大変そうじゃなかったです。なので、これでね、魂の水だね。高っ高いなぁ。でも、一回一応念のために。でもこれ、え？あ、私ばっかり買っちゃってるのか。しまったしまった。で、
魂の水は、あ、そうか、魂の水、井原さんが確か1個持ってんだよね。渡す、メルローズさん。で、渡す、シルビアさん。これにしようかな。これでいっちゃおう。これで果たしてドラゴンどの程度倒せるか。私も魔法、ガンガン使う方に行った方がいいのかな。非常に悩ましいよね。あ、セーブしとかないとダメだわ。遊銀さん仲間なってくれましたね、なってくれるのはフラグ立ってましたね。まあ遊銀さんもね、C の人も一応後に入れようかなという気がしてます。ああちょっとまずいなこれ。まあでも大丈夫だと思いますので。いや今ねスナップショットいつ撮ろうかなと思ったんですけど、まあもう戦闘中に撮りました。ここのドラゴンはね必ずで、ここのドラゴン、この左のドラゴンは1匹だと思うんですよ。ね、これ固定値ですね。ドラゴンの場合は、ドラゴンの場合は敵の数決まってますね。まあ動きませんから、ひょっとしたら動いてる敵も決まってるのかもわかんないね。乱数ではなくて、配置になってるかもわかんないね。で、これこうでしょ。もうこれ、そんな大変じゃなかったんで、帰るとき。なので、さあ、いやね、これね、ちょっと裏でやってた、裏というかね、収録せずにやってたときに、レベル上がったらどうしよう、次レベル上がったら多分あれだよねって、転職だよね、転職というか、それつけないといけないから、やっぱ戦士は戦士戦士ってやる方がいいみたいです。これ2にもありましたね。もうすっかり忘れてるんですけど、今回はまあ、一応4つあるんですけども、最大、一応4つあるんですけども、まあ3つ。という形になってますか。なんかそんなこと書いてますね。で、あと、振動いってる人は、振動いってる人は、やっぱり、あ、でもあれだね。あれ、あ、これここか。しまった。で、下だね。下に行って、ここですね。で、ここに行って、もうこれだけでいいです。道覚えちゃった。で、こう来て、こう降りて、こうだね。で、こうだね。なので、結局あれか。結局マスターナイト、コマンダー、ネクロマンサー、サージという種類になるしかないんだね。これこっちじゃなくて、あ、でもあっち行ったら何かあったかな。あ、戻るのか。そうかそうかそうか、戻るんだ。あ、そっか。ということは、結局、あ、サージか。井原さんサージでいいのかな。私何になろう。難しい選択だね。攻略ページに載ってるんですよね。それが載せてくれてるんですよ。本当助かりますね。一応これ前哨戦で戦っていきましょう。これは勝てたと思うんで、でも負けたらどうしようって今思ってるんですけどね私逃げないね。勝ったね。いや本当ね、レベル上げがすごく。戦士系はだから戦士戦士ってダブルで入れるといいみたいです。なのかな。でも魔法使えた方がいいよね、気もするんだけど。そうだね、
ってね、もう一回戦って見させてくださいね。これガンガンアイテム使ってんのかな。回復使ってるかどうか分かんないね全然分かんないや。回復使ってんのかな。さあじゃあ行ってみましょうか。これで薬ガンガン使ってよ。ちょっとお待ちくださいね。おおおおおおお、一遍止めて火が立つんでね。よいしょ、いい時間だね。じゃあ行ってみましょう。よいしょ、いい集中攻撃の方がいいのかな。あ、今度あれだね。いや、そっちじゃなくて、これだね。あ、扉を、あ、回復した。あ、してんね。これはイエラさんによるのかどうかわかんないんですけど。おーし。なら、集中攻撃だ。それ結構高かったからね。おお、いけるぞこれ。こうかな。右側のドラゴンにするか悩んだんですけど。あ、逃げてる逃げてる。どうなってるどうなってるどうなってる。ああ、私やばい。あ、使ったね。どうなってる。なんかもうわけわかんなくなってるんですけど。これ近寄ったら集中攻撃しないんだね。あ、でも、使ってます使ってます、回復を。あ、いや、おお、なんとかなんとかなってる。おお、なんとかなってるなってるなってる私逃げないと3匹に囲われてるでもなんとかなってんね。よし、もうこれは集中攻撃で、あっちのドラゴン逃げてっから、こっちに集中攻撃しましょう。あっちを減らさないでね、まずね。私めっちゃ集中食らってんね。ちょっとね、個別で指定して、で次、まあまあいいか。でメルローズさん、もうこれね、作戦変えましょう。これいいね、本当に。ここでもできるので。役割設定、攻撃、あ、これはいいんです。使用制限だね。使用制限、あ、遠隔武器オフになってんのか。じゃあいいやいいや。おー、大丈夫かこれ。あー、死んじゃったか。いや、ちょっと待って、個別でメルローズさんに行こう。よし。で、道具で魂の水を、は？回復させないの私。あ、でもいっか、これで勝ったらもう同じにしよう。なんと魂の水で私を復活させられませんでしたどうすんのこれ。はい、私いなくなっちゃったけど、これまた帰ってきたらいるんだよね、ここにね。さあ、ここでじゃあ、メルローズがマスタースレイヤーを刺そうとしたが、さ、切っ先すら地面に立てることができなかった。この剣を刺せるのはあっちだけかもしれないな。おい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 、ちょっと待てよ魂の水は戦闘中じゃ使えないだったらまだいいんだけど。ほう、あ、あ、よかった、一回やらせれた。ああ、よかったよかった。はい、
あちゃん、目の前の不思議な力に守られた。地面めがけて渾身の力を込めました。それを突き刺した。うわ大変だった。一瞬の静寂の後、神聖山自体から自体が大きく揺れたような気がした。やがて剣が目もくらむほど光り出したかと思うと、山の地上にいたモンスターの残党が次々と光の渦の中に消えてしまったと。どれぐらい時間が過ぎただろうか。気がつくと大地に深々と突き刺さった剣を前に、彼らだけが立っていた。あちたちは次元界をつなぎ止めたと。これね、おそらくですけど、今のゲームだったらこの吸い込まれていくところとかのビジュアル出すんでしょうけど、私はね、もう文字だけでいい気がする。今のゲームでもだってそれ作るのに何人の工数かかんのっていうね、どんだけの工数かかんのとか思うから、もう結構昔にね、その回帰してもいいんじゃない？ゲームね、もうなるべくテキストで進むような感じで、あとは想像で膨らます。だって小説まだ流行ってんでしょ別に漫画に駆逐されてないでしょ、アニメとかにね。なのでそんなもんでいいかなっていう気がしますけどね。ここは神聖山の頂上だ。目の前の地面にマスタースレイヤーが突き刺さっている。はい、とりあえず終わりました。じゃあ帰りましょうか。ワープ使って帰った方がいいのかな。これとりあえず、あ、そうだ、うん、あ、どうしよう、遊銀さん、遊銀さん仲間にしよっか。一応ね、数人入れていきましょう。仲間入れ替えていきましょう。なので翼あるんですけど、翼使っちゃうと どの町に帰るのか、直前の町だったらいいんだけどね、どの町に帰ってしまうのか分かんないところあるんで、とりあえず、あ、でね、もうお時間よくなりましたね。じゃあこの辺で終わっておきましょうか。あ、よかった、なんとか倒せました。しかし戦闘中に使えないというのはちょっと驚いちゃったね。魂のね、リザレクションになるのかな。うん、ただ傷薬、これ99個持ってて正解でしたね。もうガンガン使ってくれました。なので、この辺で終わっておきたいと思います。どうもありがとうございました。